ビクトリーズじゃないんだけどね。確か、ゴーキ君だったよね。君も参加してたのかい？当然当然。なんたって俺様は世界一のレーサーなんだから。相変わらずどっか似てるんだよな、このやつと。それに、ボルゾイの野郎が主催したレースだしな。いやでも参加しないわけにはいかないさ。ボルゾイ？ああ、手紙にマークが書いてあっただろ。あれ？やっぱ知らないの？みんな。そのボルゾイってのがこの大会の主催者なのかい？まあね、マシンを壊すことを何とも思っていない最低のやつだ。今回もこんなわけのわからない大会を開くくらいだから、絶対何か企んでるに違いないぜ。なるほどね。なんとなく分かってきたよ。まあ、そういうこと。ほんじゃ、早くレースしようぜ。俺、お前らと勝負したくてしょうがなかったんだよ。飛行場での借りを返しに来たのかい？それもある。けど、何よりも早いやつと勝負がしたかったんだ。このチャンスを逃したら、次いつ会えるか分かんないからな。そうだね。あれから少しは早くなったかい？もちろん。それじゃあ、手を抜く必要はなさそうだね。全力で行かせてもらうよ。よし、そこなくちゃ。くー、ワクワクするぜ。トップスピードならビートマグナムより上かもしれない。なんたってマックスブレーカーにはマックスストームがあるからな。スピードなら誰にも負けないぜ。確かに腕を上げたようだね。当然。でもさすがはビクトリーズのリーダーだけのことはあるぜ。むちゃくちゃ速かったよ。君みたいなレーサーが日本にいるなら僕らも安心してグランプリを戦える。留守の間を頼んだよ。おう、任しとけ。帰ってきたらまた勝負しような。うん、楽しみにしてる。この借りは必ず返すよ。
やっと会えたぜ。コウキ、なんでお前がここにいんの？決まってんじゃねえか。俺様は世界一のレーサーなんだぜ。世界一のレーサーがいないで大会もクソもねえだろ。そっか。で、本当はなんでここにいんだ？だから聞けよ、人の話。いや、嘘嘘、冗談だよ。それにしてもお前まで招待されてんのか、この大会。まあ、ボルゾイの主催したレースだからな。ボルゾイ？ああ、あいつね。え？なんだ、知ってんの？みんな知らないみたいだったから、てっきりお前も知らないのかと思った。うん、知らねえ。あのな、で、そいつが親玉で、そいつを倒せば優勝なんだな。さあな、そこまでは知らない。でもあいつのことだ、絶対何か企んでるのは間違いないぜ。でもまあ、どうでもいいや。要は勝てばいいわけだし。それでは俺は先に行くからよ、お前も頑張れよ。ちょっと待った、お前まさか俺を無視していくじゃないだろうな。バレた？冗談でもしまいには怒るぞ、ほんと。飛行場での勝負の二の舞かもしれねえぜ。あの頃の俺と一緒にしない方がいいぜ。後で吠え面書くなよ、ゴーキ。それはこっちのセリフだぜ。マックスストームを見て腰抜かすなよ、ゴバカ野郎。こんなところで負けちまうなんて、どうしたんだよマグナム。そんなに心配すんなって、ちゃんと俺が優勝してやるから。誰もお前の心配なんかしてねえよ。くっしょ、こうなったらゴーキ、何が何でも負けんじゃねえぞ。おお、任しとけって。これが終わったらもう一回勝負だからな、忘れなよ。